こんばんは、アルコ&ピースの酒井健太です。平子ゆうきです。こんばんは、乃木坂46の弓木奈央です。お願いします。お願いします。先週夏休みだったんだね。そうなんです、いただきました。よかったね、ゆっくり休んで。はい、お久しぶりです。はい、なんかそんなラジオネーム、綺麗な汚れ役、弓木さん夏休みどこに出かけましたか。うん、またアルピーさんにお土産は買ってきましたか。はい、何日間もらったんですか。約1週間いただきまして、で前半戦はそんなに何もせず、うん、お家で1日、ね、まず寝たんですね。あの神宮公園があったので、ライブのお疲れ様です。本当に一気にやっぱ疲労が来るもんで、ずっと寝てて、で次の日ぐらいに実家に帰って、はい、両親、あのおばあちゃん、おじいちゃん、そこら中の人に会って、すっごい楽しくて、で、あのその後に熱海にメンバーの田村真由と影春香と3人で行きまして、でその後に与田祐希さん先輩とスカイダイビングに栃木まで、栃木、はい、行きましてプライベートで、プライベートで行きました。ラビットとかじゃないんだ。あ、全然やりたくて、やりたくて、スカイダイ、どっちが誘ったの。ゆきちゃん、与田さんが誘ってくれました。いくらそのスカイダイビング。ああ、そうですね。ホームページに載ってると思うんで、私からは。いや、そうですね。それ私の中では。料金って一律？上空、高くなるほどに値段も上がるみたいなのあるの？なんか、私が行ったところは2パターンあって、うん、あの、GoPro を、その、ああ、自分の様子を撮ってくれるか、はい、どうか。あの、俯瞰で静止画とカメラちゃんと広い絵で撮ってくれるか、どっちかだったんですけど、どっちでしょ。リーズナブルな方にさせていただきます。絶対その二人で行くんだったら、うん、ラビットアンケート出したら絶対やってくれて。確かに。行って、飛べて、ギャラも入るっていう。確かに、そっか。でも、やだよね。プライベートでやりたいよね。うん、あ、でも、全然怖くなかったんで、逆にその、へ、怖いの絵が撮れないかもしれないですね。楽しかったんだ。全然楽しくて。気持ち、百方だ。あ、でも、あの、どっち？あの、お腹と背中が筋肉痛。あ、バッキバキになるの？バッキバキになる。力は入るんだね、じゃあね。あと気圧の影響で、結構、なんて言うんだろう。ああ、結構。体がびっくりする。うんうんうん。あるかもね。はい。のと、ちょっと顔面青になる。青になる。ちょっと青になる。それも気圧なのかね。気圧。何メートルなの、上空。それは覚えてないんですけど、20分間飛んでるって言ってました。雲の上。雲の上で。すげえ。すごいんです。あの飛行機、ドア開いたままで行くんですよ。まあまあまあね、飛ぶからね。うん、で、みんなで、なんか、おしくらまんじゅうしながら、うん、あのシュートベルト閉めて、うんうん、私、ユダさんとおしくらまんじゅうしながら、うん、多分気使ってくださって、その、あの、向こう側の方が、やっぱり、ね、知らない方よりかは知ってる人の方がいいよねって言って、うん、私、ユダさんと一緒におしくらまんじゅうしてくださって、うん。知らない一般のお客さんもいるんだ。いや、その回はいなかったんですよ。お二人だけ。はい。二人と、あと二人、あの、お知り合いの方が、行きましたね。すごいね、はい。で、降りて解散？降りて、あ、いや、降りてでも名残惜しかったんで、あの、ね、人食べしましたけど。人食べした。人食べはしましたけど。なんか、何食う、食いたくなんだろうね。あんな空飛んだ栃木って言った？栃木。で、ジェラート？なるほどね。はい。もう、さらっとしたものを食べたいなっていうんで、じゃあ、あと天ぷら？さらっとしてないじゃん、天ぷら食べましたね。はい、じゃあ、めっちゃ充実してるね。こんなに充実した、結構アクティブな。アクティブめっちゃ。でも、去年がドバイ行ってるんで。そっか、そっか。友達んとこね。そうですね。どれか一個だもんね。熱海旅行か、スカイダイビングか、京都帰るか、それ全部詰め込んだんだ。だって私、その熱海の、熱海の日にちを決めるのが、なんか、すごい急だったので、そこしか空いてなかったんですよ、もう。だから、急だったんですよ。で、スカイダイビングももう決まっちゃってたから、熱海の急、10で熱海行ったんですね。で、10の朝にもうスカイダイビングのところに私は待ち合わせのところに向かいまして。で、あの、お車で、あの、送ってもらったので、あの、なんで、その集合場所まで朝早朝6時ぐらいに熱海行って。いや、OK じゃん。
始発だ。もうほぼ。始発で。でも、あの、二人はもう多分眠いだろうなと思ったので、あの、寝てていいよって言って。あ、一人だけじゃあ。はい、一人だけ先に。いたんですけど、かきはるかはちゃんと起きてくれて、私のことを起こしてくれて、うん、でなんか私がメイクしてる時もずっと隣でボケーっとしてくれて、うん、そう多分眠いだろうに起きてくれて、うん、でさちゃんといってらっしゃいって言ってくれて、田村麻也グースカピー記憶ないとか言って美味しいのも食べて、じゃあ食べました。ちょっと暑いもんね、まだね、赤が暑かったからね。だからアワビ串とホタテ串食べて、もうイン室内入って、うん、涼んで、うん、であの指輪作りに行って、お揃いの3人お揃いなんだ。3人お揃いの指輪を作って、そんなのあんだ。はい、カンカンやって、うん、であのこれもなんか三人でこう、うん、人差し指の指輪を作ったから、うん、オーダーメイドで作ったから、うん、こう人差し指で写真撮ったんで三人で、うん、なんかもう広告みたいだねとか言いながら、とか言いながら本当だ大笑いして大笑いして、充実してらっしゃるわ。それはすごい楽しい。夜遅くまで話し込んだり、話し込みました ね, ね。今後の未来とか、今後の未来とか、あとなんかグループについてとか、あと悪口なんだよな、それ。違いますよ、違いますよ。本当に前向きなぐらい健全な、健全な、もう私たちの褒めたたえて戯れで、うーん、すごかったですよ。ね、楽しかった。ラジオネーム頭の中の野菜畑、うんうん、熱海旅行でハプニングありましたか。ハプニング、あーでも、まあ、そんなに私あのまあ予定してたことはできなかったとか、うん、初めて、俺アイドルの話す、うん、ハプニング話好きなんで。いやハプニングってそんなハプニングじゃないんですけどなんかプールに、うん、室内っていうか、はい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 、見え隠れしてるあのプール、うん、にこうちゃんと見えてないプール、うん、人様には、うん、であの秘密のプール、秘密のプールでこう初めてあの3人ともなんかひっそりと泳ごうかって言って入ろうと思ったんですけど、うん、ちょっとあの先客がいまして、うんうん、虫さんっていうあの名の先客がいまして、何虫、カメムシ、あ、カメムシ先輩、はい、が言いまして、うん、泳いでらっしゃって、はい、でも本当あまりにも気持ちよく泳いでいらっしゃるから、さすがに邪魔できないねって言って、うん、泳ぐのはやめまして、うん、であのお風呂も、うん、あのカメムシ先輩、うん、おられて、しかも、ね、うん、結構なあの仲間を引き連れていらっしゃって、団体でいらっしゃってた、はい、なんで失礼に当たると、さすがにね、キモ、うん、って言ったでしょ、いやいやいや、マジで言ってないです。さこれ誰の家だこれ、みんな無理無理無理、しかもなか ちゃんとオーナーさんはあの戸閉めてねって、戸閉めたら虫来ないから、うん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 、あの私が今からもう一旦去りますんで、うん、退散しますんで、うんうん、その瞬間からドア閉めに行ってくださいねって言われたのに、うん、大丈夫だよって思いながら、うん、入るときに閉めればいいじゃんって言ってたら、ちょっとわかんないけど、うん、締め忘れたのがちょっと仇となって、うんうん、カメムシ先輩にいらっしゃって占領されてしまいまして、私たちは洗面所で、うん、あの頭洗いましたそれはそれでいいよ、はい、それはそれでもう楽しくて、うん、もうこんな逆さまになることあるとか言いながら、うん、なんかカメムシ投げらなんて金払ってんだとか言ったんでしょ、ちょっとそんなマジで言ってないさすがに私健全なんで、まはい、健全なタームレなんで私たちって、はい、よかったねった。でもね、楽しかったんですよ。そういうのは、後々思い出によく残るからね。うん、ただ入れただけよりも、うん。またそこ行きたいねって言って話して、うん、バーベキューもして。あ、バーベキューしたん？しました。いいね。へえ。いっぱい焼いて。何焼いた？さっき、このラジオ始まる前、うん、私はバーベキューの一つも思い出がなくてって喋ってたじゃん。じゃあ思い出なくてね、バーベキュー楽しすぎてもう一回やりたいんですよ。ああ、もう一回やりたいっていうことでね。はい、バーベキューだから平子さんとやりたいなっていう話をしたんです。そう、平子さん家にホットプレートありますか、うん、でもお子さんたちは私は嫌われるかな。でお子さんって悪い、性根が悪い人ってすぐ見分けつくって言うじゃないですか。あ私自分で性根が悪いかどうかあんまりわかんないんですよ。言うだろう。
ね、うちの子たちは、うん、出ていけって。で、だからちょっと怖くて。式をまたふな。で、役割どうなの？しよう。三人で。まず。どういう立ち位置になるんですか？ゆみきさんでバーベキューやったら。私結構焼きますね。焼いて運んだり。あの焼き加減とか、あ、もうこれいいんじゃないとか言ったり、でも結構みんなまんべんなくやって、うん、でも二人やっぱちょっと虫が怖いので、あの、後私が全部焼いて、で、室内に持って行って、うん、で、あの、食べてました。うーん、仕入れ担当の方、食材の仕入れ担当の方が、なんか楽しくなっちゃって食材の仕入れが、うん。なんか予定にない食材まで仕入れてくださったみたいで、アユと牛タンと、なんか、得体の知れない野菜とか、いっぱい仕入れてくる。楽しくなっちゃうね、はい。買い物してたらね。そう、オーナーさんが、うちの仕入れ担当楽しくなっちゃいます。うん、いっぱい用意してくれて。ね、はい。嬉しくて、楽しかった。ラジオネーム、スケベの裸族に乾杯。だって、うん、先週雑草食べる話してたんだぞ。ん？アワビ、ホタテ。食いてえな、だって。いや、このリスナーたちが、やっぱりお金もないと。うん。ちょっと働きたくもないっていうことで、うん、じゃあ何を食って生きてんだって言ったら、うん、で雑草を食ってるんだ。はあ、でも食べられる雑草ありますもんね。あるある。あ、いや、そんな話をしてる。アワビとかホタテとかスカイダイビングとか。うん、あ、でも、この間なんかトレンド入りしてた、あの、うん、平子さんが、あの、年収、おかしいじゃん、そんな。そんな話の延長いいわ。もう、恥ずかしいよ、俺。すごいと思って。もうちょい、俺、うん、ああ、これもう言われるな、うん。うるせえやつがぐじぐじ言ってくんな。って、ちょっと思ったのか、うんうん、あ、本当、ツイッターとかめんどくさいことなんの嫌だな、とか思ったら、誰、うん、も本気にしてなかった。そう。私はなんか。恥ずかしい、一生懸命否定してさ、本番で、うん、もらったらわけねえだろ、うん、言ってた。めんどくさいことになるんだよ、こういうの言ってた。全然めんどくさいことになる。ちゃんと、ムカつくね、こうなるとね。いや、でも、こうなるともらってるって言いたいわ。うちの事務所のマネージャーさんも、ひろこさんは忙しい、酒井さん、ひろこさん忙しいって、めっちゃ言ってますよ。いや忙しくはさせてもらってますけども、うん、やっぱり何せ、我々、風情は、単価というものが、非常に安く、でも安く、まばらせていただいてるっていう。うん、なんかそのギャラを上げるなんてのはもう毛頭ないですし、うん。うん。そうですよ。だから。そうですよじゃねえよ。そんなことないですよね。そうですよ。違う違う。ごめんなさい。何も聞いてなかった。でも人の話聞かないよね。すいません。自分の話長尺で喋るけど。違う違う、覚えてないんですかとか言ってくるくせに。一瞬だけ聞いてなかっただけで。ああ語尾だけ。語尾だけ。いいんじゃいいよ、語尾だけな。語尾だけです。そっか。いいね。うん。雑草か。とかすごいよ。うん。ラジオネーム、頭の中の野菜畑。僕も韓国に行った際にスカイダイビングやりましたが、怖くて泣きました。韓国？うん。海外でやんの怖そう。なんか。確かに。なんか別にね。通じないですよね。いや、通じなささもあるだろうし、なんか異国で飛ぶ怖さってない。確かに。まだ日本のなんだろうね、うん。気候とか、その今自分がどこにいるっていうのを分かった上で飛ぶのと、うん、今どの辺にいるんだろうって。で地図上でね、うん、分かんない場所を飛ぶのって怖いよね。怖いですよね。しかもなんか、うん、インストラクターさんが、うん、私は日本人の方だったんですけど、うん、やっぱ海外の方もインストラクターさんいらっしゃって、うん、私の知り合いの方が女性の方の、まあ、海外の方じゃないんですけど、なぜか英語使う方がいらっしゃって、うん、でなんか重要なとこは英語で説明しはるんですね。なんですけど、接続詞だけは日本語で。どういうこと？だから、これは、インポータントとか、うん、this is とか、言う人なんですよ。だから、大事なとこ聞き取れなくて、すっごい、焦っていらっしゃいました。いや、そうだよね。うん、でもすごい。この、もう、一番最初に誰やったんだろうね。スカイダイビング。ね。一番最初にやった人がいるんだよ、だって。確かに。まだスカイダイビングなんていう言葉が。あの兄弟は誰でしたっけ？ライト兄弟はスカイダイビングの兄弟じゃねえぞ。うん。あれ、あの兄弟は結構飛行機を作ったんじゃない？
でもそっからの派生ですもんね。派生まあそうね、高く飛べるようになって、うんうん、そしたら飛んじまおうって思ったやつがいて、実際最初にやったやついるからね。怖くないですか、うん、そういうパラシュートだって開くかどうかっていうさ、うん、最初めっちゃ低い位置だったんじゃないですか、ベランダぐらい。いや、パラシュート開かないじゃん。そっか、そのぐらいだったらパラシュート開くんだ。いやだからある程度の距離は必要だからね、地上までの。誰が飛んだの？そういう怖さなかったん？全くなくて、うわーで楽しい楽しい楽しい、うわーでいけんの？楽しいもなくて、最初なんかあの楽しいもない楽しいってか、あの無な無無なっっ無で飛んでたの。はい、なんか行きまーすみたいな感じ。怖くもなければ面白くもね面白いけどやんなきゃいいじゃん、こんなやつ。なんていうの、最初やっぱ風圧がすごすぎて、口の中全部乾燥させられるんですね、一回。一旦。一旦。で、その時に GoPro 持っていらっしゃるから、GoPro 可愛く映りたいじゃないですか。なんですけど、ちょうど私がこう前歯を潤してるタイミングでこう GoPro を向けてくださるんですね。すると、なんか、まじ反り合わないなって。まあまあまあ、それ、ロケでもないから別にね。だからどっかでさ、VTR、に休みの過ごし方、何か見せられるものありますかで提出することはあるかもしれないけど、ロケじゃないんだから別に関係ない。確かに。でもまあ思い出としてもう二度とやらない可能性もあるんでまあまあその生涯何回もねやるもんじゃないから。車持ってないから。写真ないの？写真ありますけど。見たい見たい見たい。いや、ここだ、ここだけにしようよ。え、いいですよ。持ってきますね。もう前歯乾いてるやつなんて今後アンケート絶対困んないけどな。はい、曲行こう。13日の金曜日です。今日13日の金曜日か。そうか。すごいよね。画像すごかった、動画も見ていただいて。めっちゃおもろい。いや、顔すごかったですよね。めっちゃ面白い。いやいや。なんかどっかのタイミングで見ていただきたいね。いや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 。なんか、いか、どうやって頑張っても可愛く映らなくないですか？ゴーグルもすっごい広いし。まあまあまあ、そうだよね。スカイダイビングの。なんか、いやいや、そのなんか、ブッサイクになってんなとかそういうのじゃなくて、なんか面白い。嘘、嘘みたいだもん。太陽、サンサンで、めっちゃ笑顔で。だってもう笑うしかなくて、なんか。で、本人はその動画を気に入ってないっていう面白さがある、やっぱり。嫌ですよ。すげえ。実はそうなんです、初めての経験。なんか行き帰り含めて5時間半ぐらい、ずっと与田さんと喋ってたんですけど。あ、そんなかかるんだ。全然 あっという間すぎて、なんか正直話途切れるかなとか、なんか心配事はいっぱいあったんですよ。寝ちゃうかなとか、でもせっかく運転してもらってるのに寝たら絶対ダメだなとか思ってたら、寝ずに一話題もなんかもっと喋りたいぐらいで終わったんですよ。いやまあそんぐらいの2人だから空飛ぼうってなったんでしょ。確かに、うん、すごいな。すげえ、いいな。無事着陸して怖くないの？あれ着陸怖いじゃん。着陸はなんか腹筋使いますね。あの日の字に、あの人間の日の字になって足上げてっていう感じだ、はい、あれもきつくて、与田さんなんかスライディングで降りてましたし、なんか前から足伸ばさなきゃダメな、上げなきゃダメなのに、はい、で後でなんか動画見せてもらったら、なんかあのインストラクターさん、与田さんの指差して笑ってたし面白いよね。うん、充実してる。え、二人夏休みってありました？な、まあ、あの2日間2日、まあ実家帰っただけね。ああ、うん、そっか、いいよね、そういう。でまあその辺までが大変だったもんね。あ、ライブ終わりました。うん、お疲れ様です。お疲れ様でした。ライブ見ました。本当に？うん。僕は見てない。あら。だってちょ見てない、見れないよ、ちょっと。あ、そっか。ずっともう仕事の合間も提出物ばっかで、この今のラ本番前も あれもこれもそれ、今4つ提出物あげたこのラジオの前。いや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 、見たいんだよ。確かに、何かあの見たくてしょうがない。本当は平子さんいつもラジオの前もなんかカタカタ、そうそうそう、いつ見れるんだろうと思って、うん、それ見ることだけを楽しみにずっと仕事頑張れてる。私はあの2人に見てもらうことを目標にやってます、うん、せっかちなカタツムリ2024やってないな。私はやってないのかも。そか、他の子はやったかもしれないけど、うん、そうですか、うん、だからいろんなことがあったので。いろんなことがあったのね。スカイダイビングの起源、
15世紀まで遡るそうです。めっちゃ遡るじゃん。ダヴィンチが描いたパラシュートのスケッチこそがまさにスカイダイビングの起源だとされている。ダヴィンチってあの？ダヴィンチが飛んだの？うん、違う、あれを見て作った人がいいのかな？スケッチで描いたらしいですよ、ダヴィンチが。ダヴィンチが空想で？でそれを、うん、空想で？それを作ったんだじゃあ。それを1783年にモンゴルフィエ兄弟が熱気球を発明するまでの間パラシュートで。兄弟だ。人間が空から着陸できるのかという検証を幾度となく繰り返されてきた。熱気球が発明されて14年が経ち、1797年についに気球からパラシュートで着地することに成功なんだ。気球から飛んだんだ。1903年にライト兄弟が飛行機を発明してからは主に搭乗員の救命具や軍事用途として使用されていると。ダヴィンチすごくない？じゃああの絵は合ってたんだね。あれの絵通りに作ったらちゃんとパラシュートとして確かに機能したんだ。設計士の人だ。すごくない？ここまで想像できない。ダヴィンチだって、うん、あの何が一番全部だね。ダヴィンチは全部もうありだ。もう芸術から何から貝原雄三みたいなことで。貝原雄三そうみたいなことも全部ありとある芸術やら、分かんないの。もしかすると食にもこだわってたかもしれないし。何ができないことあるんだろう。逆立ちとか意外とできないのかな。もう理論でできた可能性あるんじゃない。あ、何ができないんだろう。ダヴィンチって何なんだろう。すんげえあれよね。でもそういうこういう人こそなんかすんごい弱点絶対あるよね。めっちゃこちょこちょ弱いとか、めっちゃ離婚してるとかさ、なんかあるじゃん、こういう人って。なんか逸話でさ、芥川だみたいなさ、うん、偉人って意外とクズ多かったってあるしね。芥川です。芥川だけじゃねえけど、いろんな人もう金返さねえとか、もう遊び回っててしゃあないとか。そんな人いや、あれいっぱいいるよ、そういう偉人って実はっていうのが。武将とかだってそうだよ。え、織田さんも？織田さんはどうなの？おいでやすさんみたいになっちゃうからあれだけど。織田さんもすごいよ。信長さん。あの辺なんかすごいよ。あんな教科書に書けるものだけ書いてるだけで。そうなんだ。そうだ、えげつないあいつら。豊臣さんも？豊臣なんかやばいんじゃない？知らないけど。徳川さんも？徳川なんてとんでもないよ。ダヴィンチすごいんじゃん。そう、うん、あの人はあのアップルあの、ニュートン。ニュートン、はい、ジョブズだったね。違います違います。アップルの人。ニュートンやっぱり常人とかけ離れてる才能を持ってるってことは、その他もかけ離れてるっていう部分もね、当然持ち合わせてるから。羨ましいですね。なんか一個突出した何かが持ってる人、うん、そうだよ。逆にかけ離してみるってなるかも。そしたらなんか突出してくるもんね。かけ離してみる。だからもう一郎みたいに毎日カレーとか、そっちの逆からアプローチしてみるとかね。いいかも。偉人計画できることか。もう一個このもう一般の人から聞いたら、なんだ鬼人じゃんかって言われることをもう続ける、うんうん、やりたい。何かできることあるかな、うん、なんでもあるんじゃない。何私今何も続けてないの。そのこだわりがやっぱ強かったりするじゃん、みんなそういう人って、うん、嘘でしょ。嘘から始めてみろ。こだわり嘘、うん、なんか、うん、そういうトーク系の番組でこれ言ったらみんなが、うん、何それって言われるようなやつ。なんだろう、これって私変ですかみたいな。これって私変ですか、うん、私の中では普通なんだけど、うん、周りの人から変だとやりますみたいなものから作っていく。じゃあカレーに何、福神漬け、普通は福神漬けじゃん、うん、ラッキョウとか。私福神漬け。何を添える。なんだろう、これって私だけ、うん、だってでも食べられるもん普通。いや食べ物としては普通ね。甘いものとか。あ、バニラアイス。バニラアイスはいいね、うん、その辺いいね、うん、えーっ
った観覧のお客さんによって、うん、見た目はあのなんかサワークリームみたいな感じで、いやこれでも辛いのと甘いのとぶつかるやろ。いやそれが結構マイルドになっていい塩梅で、やっぱ中辛とか食べれない人も、私最初中辛食べれなくて、ほんなら甘口をマイルドに仕上げたらええやないか。いやそれじゃダメなんですよ、またコクが違って。コク出る、バニラアイスでコク出る。いや違った、こう一回食べてみてください。え、これ用意されてんの？はい、試食ありますんで。俺いやいや、これ誰、俺もモデルなんだかわかんないけど。関西の。そんなんでダメよ。ダメか、バニラアイスじゃダメ。トレンド14位で終わりのやつじゃん。マジか。偉人じゃない、全然。そうだね、偉人じゃないね。偉人じゃないか。偉人何やってんだろう。大谷さんはだってあの確かマスマス梅マスマス、なんかあの目標を。書いてね、はい、埋めて、まあ、大谷さんのすげーあんのかな。でも大谷さんも手法でしょ、うん、手法って私は何だろう、何ができるんだろう。ピラティスもやめちゃったし、誰だっけな、カレーとライス別個で食べるすんのカレーだけを食べてその後ライス食べる。あ、私、え、あなただっけ、はい、これ言ってたテレビで言った。いや言ってないかもしれない。え、いじむってこと。違う、ほんとこれ違う違う、タレントさんが誰かこれ喋ってたんだよな。オーベルジーヌとか、うん、私ルーだけ食べて、いい、ね、その後ライスだけ食べ、はい、変わってる、ね、ほんとこれなんか単体で輝けるのに、そのこれは多分言ってた。なんでさっきのカレーのくだりで言わねえんだよ。確かに、いや普通だと思ってたから偉人だね。え、カレールーを口に入れてそこにご飯を入れるんじゃなくて。違います、ルーだけをスープみたいに一回全部飲み干して、うん、はい、ちょっと真っ白なライスを食べるの。そうです、本当のこと。本当でもあのライス多いから、でライスにカレーをかけて食べることはないのね。うーん、家でそれで出てきたらどうするの。別皿にやってもらいます私。そこでもそれカレーをこれ本当、ま、そこでもカレーだけ食べて、検証でもらった白いお皿にあのカレー入れてもらって、お茶碗に、でカレーだけ先食べちゃうの、うん、でライスだけ先食べるとかはないの。ないですね、さすがに。さすがにかどうかわかんないけど、うん、絶対カレーのルー全部食べて、うん、白いご飯を白いご飯のまま、はい、福神漬けカレーに入れますよそこは。カレーとご飯一緒に食べたことない。一緒に食べたことないことはないです、だって食レポとかしなきゃいけないから。そうでしょ、それ美味しいと、美味しいと思って食べるでしょ。できれば分けて食べたいなって私は思っちゃうけど、だって単体で輝けちゃうから。丼とかもそうですよ、私丼派、丼派だから。牛丼もじゃあ、はい、牛だけを先食べて、はい、そうです、そうです白いご飯だけ後で食べて、ほんとそうなんです。無理無理本当にそうなんです。まあ、あやるんだったらもうちょいつ、もっと強い方がいいかもしれないね。いやいや、これね本当にカレー食べたことありません。いや、そこまで嘘になっちゃうんだもん、番組食べてるから。いやだからな、ルーとは分けては多分、うん、ちょっと弱いかな。ヨーグルトいいっていう口で食べるとか、ってことあ、だから歯の間からす、歯の間からす、それね、本当にやってんの。やってない、今思いついたの。いや今思いついただけの方がどうなるの。なんかあのこまごましてなんかジュレみたいな感じ。汚ねえ汚ねえってなるよ。やだ、面白いけど本当やだ自分から言っといてやだ。ラジオネームサンダのメッシュリフライドチキン。レオナルド・ダ・ヴィンチはパラシュートの他にもヘリコプター、戦車、自転車などをスケッチしていたり、うん、イモラという都市の正確な地図を作って地図の父と呼ばれたりして。え、イモラってもしかしてあります。もうなんじゃ最近聞いた。イモラ、それなんか自分で作った宇宙怪獣とかじゃないの。いや、ゴメラみたいって思ったんだ。思ったんだ僕は思ったんだ。思ったんだ。なんかヘリコプターっていうかなんかあるよね、変な羽がうねうねしてるやつの設計図とか、うん、全部ダヴィンチが描いたんですか。うん、なんでその思い浮かぶんですかね。もうなんだろうね、もう突然変異の天才なんじゃない、あんぐらいになると。未来のことちょっとなんか知ってるぐらい、もうねから来たぐらいのね。ラジオネームナンセンス前田。ゆみちさんの嘘奇人案ですが、うん、スイカの赤い部分じゃなくて皮しか食べない人っていうのと。やだ。前世カブトムシやないかって。でもいじられて。え、でもあの大根は身より、え、
川、おばあちゃんが、うん、川の方が栄養あるって言って。川しか食べない。川しか食べないまで。さすがに SDGs 案件だからあれだけど、あの、身もちゃんともちろん、お味噌汁とかに入れますよ。だけど川も、あの、お醤油で入れて。まあまあね、それもちろん、食べる人もいるだろうけど。うん、歯でこそぐんですよって言う。歯でこそいで皮だけ食べて身は食べませんぐらいのじゃない。あと おばあちゃんは鉄鍋から鉄摂取するのは偉人ですか。あでも昔からの、うん、考え方としては普通なんだ、うん、あるよ。焦がしあの焦げ焦げしちゃう、うん、だってカリカリしてご飯のね炊飯器の中にそういう鉄分漏れ出るようなやつ ね入れたりする人いるから偉人じゃないかまだもうちょいだね。ラジオネームマシンガンパイン、ユミキちゃんがしてほしい嘘エピソードですが、服を着たままお風呂に入ると体が休まるし洗濯もできるし一石二鳥だです。それ誰かいたな。でも、誰かいた。いました。いた。誰、うん、しかも最近聞いたな。あの節約系の方じゃないですか。そうだ ね、そうかもしんない。なんかそれで私も見たことある。昔そのあまりそのまだ収入がなくて、うんうん、できるだけ節約するためにみたいなので見たことは。やっぱりさ砂壁食べてましたとかティッシュにマヨネーズとかあそこまでやられちゃうと。ティッシュにマヨネーズ。いやお腹空いたけど貧乏だったからティッシュにマヨネーズかけて食べてましたとか家の砂壁かじってましたっていうあそこまでの嘘つかれちゃうと嘘っていうかそれあの本当の話なんだろうけど。びっくりしたのがお風呂場で食器洗うって言ってて。誰がでそ の, あ の, その流れで節約系の節約系のうっそだって思って自分が入ったお湯で洗っちゃうのもって思って。うん、あの辺やっぱ強いよ、うん、あの辺なりふり構わないから、うん、よっぽどちょっとね気合い入れないと、うん、そうです飲み込まれるよ。でもそこと戦わずしてる。いやいやそうだよ。偉人だから。そいつらのエピソードを超えなきゃいけないんだから。あ、昔ちっちゃい頃、うん、階段見つけたらお父さん喜ばそうと思ってすっごい早く降りてたとか。なおすごいな。うんうん。なおめっちゃ早いねかい。階段登ったことないとかのレベルじゃない。ああ、それただのタイマー女じゃないですか。いや降りたこともないんだ。ああ、段差って怖くないですか。うわ怖いっす。みんなどうやって降りてるんですか。さすがに怖くないですか、ね、で一段下がってもう一段下がろうとした時に絶対足一本になるじゃないですか、うん、もう一瞬浮いてる時ありますよね、うん、あれ私ダメなんです。でも私ライブでめっちゃ階段登りをしちゃってるんで。それは後から実証の動画として出されてこれどういうことやねんってなる。最悪。はい、続いてはバックナンバーさんで新しい恋人たちに。ラジオネーム琵琶湖の夕日、ユミキさんの嘘やばエピソードですが、うんうん、外したコンタクトレンズを貯金箱に入れて保管しているというところです。やばくないですか。食べちゃうまでいっちゃダメかな。さすがに食べてもう一回つけちゃうとかはさすがにあのソフトコンタクトモニュモニュして美味しいんですよ。引いちゃう。もうやばみたいな。爪とか確かいたよね誰かね。いやよくない。いやでもそれくらい偉人になりたいんでしょ、うん、なりたいけど清潔な偉人になりたい。清潔な偉人、うん、普通じゃないっていうね、うん、やっぱりでも偉人だからそれプラスなんか成し遂げないとダメなんだけどね。確かに。こっちから、ね、何をすればいいの。でもこっちはまあまあまずはまずね手早い方から。ラジオネームジャケパンダ、5年間風呂の浴槽を洗わず継ぎ足していったら新たな生物を産むことができたというエピソードと。やばすぎ。だから清潔になりたいんだって。顕微鏡を見たら見たことない生き物がいました。いやですよ。5年もお風呂洗わなくて。写真こちらになりますね。最悪。めっちゃ引きあるじゃん。タイ見たくない。私意外と。そしたら一気に偉人もできるしね。A 型の血も入ってるんで私。え？ A 型の血入ってるから。
とこの生物も入っちゃうと夕方になっちゃうと、うん、違う違うそうじゃないです、あのちょっとええなんだ不潔チックな、うん、どの方もみんな嫌だよそんなね、うん、かなって思いました。難しいね、なんだろうな、ラジオの頭の中の野菜畑、家帰ったら何があっても絶対に電気使いませんはどうですか。あー、まあ、節約にもなるし、あでも錦鯉の長谷川さん似たようなのあったからな。あーそうなんだ、電気止められてて使っちゃうな、隣の信号機の色で生活してたみたいな、うん、あいいすご、信号機がの色で部屋に入ってくる色で青はいいけど赤は見づらいみたいな。ああ言ってました。でもいい物件だったんですねっていう締めではないんだけどやっぱそういう人もいるからね、やっぱ強敵はたくさんいるから、だからその節約エピソードは多分私多分無理ですわ、ちょっと節約じゃない方向で、うん、多分節約はしてるけど、うん、あの主婦的な節約の仕方かもしれない、うん、でもそこに関しては状況をしたなるとちょっとね、うん、他のアプローチでいこうか。じゃあなんだろう、清潔かつって言ってもらえるやつ、なんかもぎっちゃうみたいな、その何メール渡されてももぎっちゃう全部もぎっちゃうみたいなずっとずっともぎりやってたんですっていう前提がないとね。確かにもぎる仕事やってて紙渡されると全部もぎっちゃうんですよ。ラジオできないよそんなそんな人できない、台本も全部もぎっちゃうからできないか。もぎっちゃう。もぎっちゃうよ。そうですよね。さすがにねないですもんね。難しいな。いっぱいいろんなジャンルでみんなもう埋まってるからね。でも今さら嘘でキャラ作りしても絶対に反感買いません。になりたいんだろうでも。なりたいけど。なりたいけどなんでなりたいんだろう。やっぱ偉人はあるでしょ、やっぱ鬼人の側面もあるから、うん、なんで偉人になりたいんだろう私って、ね、ダヴィンチになりたいんでしょ。なりたかったんだけどなんでだ、知らないけど。ラジオネームツインテール大好き協会会長、うん、卵の殻まで食べるはどうですか。あゆで卵、あでも痛いような気するな。粉砕すればいけそうですけどね、うん、粉砕、うん、でもやっぱかじんないとね。卵の殻食べていいんでしたっけ。ほんでいやダメよ。だからあのね、日本の卵の管理がものすごい清潔なんだって。だから海外ではやっぱ生で食べる、卵を食べるという文化がある国の方がほとんどないって言ってたかな。そうなんだ。日本で生で食べられる衛生管理ってすごいんだって。温泉卵は、温泉卵生ですか。温泉卵でしょ、うん、生に見える違うか。卵を蛇みたいに食うわで殻全部だ。いやー中で分離して鬼人だと思う。いやだ、そんな口も大きくないし私いやだな。面白いしな、ね、だからあ逆に卵じゃなくて口に入れられるもの、うん、ピーマンとか種全部口の中で出ます、身だけ出せますみたいな、うん、逆か種が間違えた、種だけ食ってすいません間違えた、種だけ出せますとか。いやまあでも言ってませんね、ブドウの食い方みたいなもんだから。そっか、え難しい。野菜を、うん、野菜野菜くり抜いて全部笛にしちゃいます。まあでもいるもんね。いますね、いるよね。ラジオネームミートカーセルは広め、スーパーで買った野菜をその場で全部ミキサーにかけて液体にして持って帰るはどうですか。やば、まあでも家ではやってる人いるからね。確かにミックスジュースみたいな場所が違うっていうあれで、しかもスーパーで騒音問題とかになっちゃったりするし、咀嚼よく噛むって教えられたから、うん、ご飯朝ご飯食べるのに3時間かけない、5時間か。いや半日終わっちゃう、もう昼ご飯やんって言ってもらう。あもう昼やん。確かに、いや動物系は
いますもんね、いっぱい。ムツゴロウさん。ムツゴロウさんとか強いよ、やっぱり、うんうん。ライオンに噛まれた系の人とかね、いるからいっぱい。喋れる人っているんでしたっけ、動物と。ああ、いや、いるよ。いましたっけ。うん、まあ、喋れない。なんだっけ、ゆみきちゃんちの犬。うんかい。うんかい。うん、うん、かい使う。うんかいは。うんかいでまあ会話できる。うんかい、ね、私の時だけ結構特殊なんですけど、他の弟とかお母さんとか絶対に足を見ると噛むんですね。一旦噛むんですけど、私噛まれたことないんですよ。いやそれじゃちょっとな、意地にはなれないな。ただ、うん、足嫌われてるだけ。私が家族の足を噛みますとか、あ、それはぐらいまでいかない。いますよ、います。いねえよ、そんなタレント。います、います。足噛みますっていう、家族の足噛むんですって。すぐ噛んじゃうんです。ああ、噛み癖ね。います、います。あと匂いフェチで、みんなの耳の後ろの匂いか、うん、で臭ければ臭いほどいいみたいな人も多いしね、うん、あとあのさんも歯並びが悪い方が好きって言っていらっしゃって、それもすごい偉人だっていうふうに思いましたし、うん、そうだよね、いるな、やっぱり。ラジオネーム大勢、ヘッドホンをつけると宇宙と交信できるはどうですか。いや、さすがにな。宇宙界隈が危険だから。そうね、でもまあ宇宙人に連れ去られたことある系もいっぱいいるしね。あ、そうなんですか。いるよ、いるよ。いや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 、機械埋め込まれましたとか。もう世界規模でいるからね。あ、そんなことダメ。宇宙系は。そうか、チップはいるな。うん。そんな下手にね、触れちゃいけないもん、うん、未来から来たも多いしな、過去か ら未来から来たはいっぱいいるのよ。過去から今に来て驚いてます、これだったらいない。もうすでに起きたことを記憶すればいいだけだから、何聞かれてもいいし、これって何ですか、うん、これカメラってテレビ中に人がいるんですかとか、もうその驚き系ので、全部驚けばいい。うん、平子さんですか。いや、平子さんで、平子さんだから。え、何に言うの。過去も未来もないんだけど。え、コーヒーってカップに入れてもらえるんですか。カップじゃ、いや、コーヒーじゃなくて、この黒い飲み物なんですか、ね、あ、そっか。何年から来たんですか。1900。結構近々じゃん。どれが古い。ダメだよ、もう、いや、もう一桁でいいんじゃない。もう一桁っていうか、いや、もう大昔だ、ね、だ2000、紀元前ぐらいでいいと思うよ。泣くよ、ウグイス泣くよから。泣くよ。じゃあもう何にもしない、もうびっくりしてた、このマイクとかのそのこの、うわって。だ、平安京周り。あ、平安京周り近辺から来た、わかんないけど、奈良飛鳥、飛鳥時代とか、うん、卑弥呼様設定でもいいけどね、ぶっ飛ぶんだったら。私が卑弥呼。実は、うん、お前ら何やつじゃん。確かに。めっちゃ教科書であんな感じで書いてる。全然違う。こんな顔ですよ、うん、全然違うと、うん、やっていくしかないぐらいのパンチ力。全部びっくりするね、うん、収録でも。めちゃくちゃややこしくないですか、あの人。ほんまにもういちいちびっくりされてるって。で、そのなんかアンパンとか食っても、うん、こんなうまいものがあるのか。めちゃくちゃややこしいよ、質。時計も回んない回んない。だからたまに知ってる感出しちゃったら、あ、やばいってなるよ。なりますね、うん、生放送とか出れないタイプな、うん、だピクルとか宮本武蔵とかバキで言うね、ああいう驚き感、うん、できるかな。泣くよから来ちゃう。今何にびっくりしたの、この状況。まず今ここに来ました、タイムスリップしてきました、トン。うわっ、先輩とか言っちゃないか。いやいや、なんて、え、こじんまりしてるの。いやもちろんラジオってでかくないっけ。ラジオブースはもっと広いはず。いや、密封された空間が初めてじゃないですか、まず。FM 部屋、うん、てラジオブースもないわけで。マイクとかね、見た目と か、うん、そうか。まずここか。夜なのに明るいとかね。あー、夜暗いですか、平安って。いやいや、これ松明とか火で明かりを取ってたよ。電気もだ。ろうそくとか全部だよ、うん、ガラスだってそうだしね。そっか、え、これもペットボトルもじゃないですか。そう、全部全部、ほんと全部よ。
ティッシュもだ。そうで、意外なところに驚かないと引きが。じゃあ昔の人ってティッシュの中ってどうやってたんですかね。何を鼻かんだり、はい、手鼻じゃない。手鼻とか手鼻、まあ、あの和紙とか硬いやつあったから、あ、多分、うん、知らねえけど、うん、やばいな。え、なんかむずいね。難しい、うん、一回やってみますね、平子さん。体験やだよ、俺やなりたいって思ってないもん。平安体験話変わってくんじゃん。しない。でも楽しい気も。あ、言ってきた、言ってきました。続いてはトレジャーさんでキングコング JP バージョン。さあ、生放送でお送りしております沈黙の金曜日。この時間は毎回ゲストを招いていろいろと聞いております。今夜のゲストは、今日じゃないよね、9月の11日にニューシングルダウンホースをリリースしたスーパードラゴンからジャン・カイトさん、そして池田兵馬さんをお迎えしております。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします、ね、七海美談ではそうですね、お世話になってますけど、二人にはちょっと公式お兄ちゃん、はい、公式お兄ちゃん、兄貴 MC もしてくださってね、うん、スーパードラゴンさん平均年齢21歳、9人組進化系ミクスチャーユニット、うん、通称スパドラ。うん、かっこいいね。ずるくない？進化系ミクスチャーユニットで、はいはい、うん、スーパードラゴン。そうですね。もうちょい抜き合った方が良くない？確かにガッチガチフルではありますよね。進化系ミクスチャーユニットスーパードラゴンってもう、うん、この世のかっこいいやつ全部固めちゃったじゃん。確かに、うん、ミクスチャーユニット。ジャンとかラップとかの。そうです、僕はラップで、ここにヒョーマはボーカルで歌を歌ってて、うん、はい、ボーカルが5人でして、うん、で4人がダンサーで、その9人体制って感じですね、うん、珍しいよね。そう、珍しいです。感じも、うん、めちゃめちゃかっこいいんでしょ、ジャンって。俺はめちゃめちゃかっこいいです自分で言っちゃう。いや、まあまあ確かにかっこいい。いや、割と番組だよね、うん、3枚目っぽい感じ、ね、ちょっといじられ役をね、やってくれてるけど。え、どこがかっこいいんですか。あの、決してまさかそういう意味だと思ってないですし、僕も業界長いですからさすがに疑わないですよ。本当ごめんなさい。いやいやいや、ちょっと答えてもらって、どの辺があんま本人に聞く人いないですすげえかっこいいです、そのステージで。いやいや、うん、2024年3月6日にメジャーデビュー、はい、うん、で9月27日、今年の9月27日結成10周年目、うん、はい、え、平均年齢21歳で、はい、10周、何歳ぐらいからやってたのって。だから、そうですね、僕小学5年生で、そうだよね。あ、そう、マジ小かいね。その時点でスーパードラゴン、もうその時点でスーパードラゴンでした、うん、今いくつだ。今21歳です。はあ、ジャンって何歳？24です。へえ、あ、それでも24。はい。え、じゃあ14だ、中学生から。僕中3からです。へえ。芸歴で言ったら、24年です。え、なんで？そう、赤ちゃんの時からやってた。僕0歳6ヶ月からモデルやってましたよ。そうです。そうです。ずっと日本。吉祥寺で生まれたんで。え、めっちゃハーフっぽい。そっか、はい、ね、そっからトルコに行ってます。なるほど、その後ね、吉祥寺までトルコ育ち。そうです。で、小学校からまた日本っていう感じですね。でもなんか雰囲気似てそうだね、吉祥寺とトルコ、うん、全く似てないです。そう、高円寺寄りかな、まだ、まあ、まあ高円寺寄りかもしれないです、どっちかというと。面白い。そうなんだ、すげえな。めっちゃ面白い。今年は6月から7月に行われたワンマンツアーソルドアウト全5公演完走いたしました、うん、ありがとうございます。そして8月からリリースイベント中、週末は東京、大阪、ずっと忙しいね、じゃあね、うん、そうですね、ありがたいこと、ワンマン終わってリリースして、じゃあアンケートいきます。はい、書いてもらってます、うん、じゃあね、一番テンションが上がったこと、こっから聞いていきます、うん、まずはジャン。はい、あ、そう、ハンターハンターの新刊が出たことです。出たんだ。出ました。あの1週間ほど前かな。あ、そう。はい。
まだ、まだ読めてないんです。相当待ったでしょ。相当待ちましたよ。何年単位でしょ。はい、何年単位です。もう1年半とかかな。俺なんでもさ、完結してから見たい人だから。はいはいはい。ハンターハンターね、今ちょ、俺もお休みしてんのよ。向こうも休むかもしれないけど。間違いないですね。そう。待ってる間にさ、あの、ウォーキングデッドとかもそうなんだけど、間空きすぎると、確かに。わかんなくなっちゃうから。確かに。来た頃にはね。そう。確かに。へえ、あんじゃあもう今楽しみに貯めて、貯めてます。忙しいの抜けたら、いつ読むかとこですね。へえ。漫画じゃあいっぱい持ってんの？いや、そんなこともなくて、ハンターハンターが好きなんだ。特別好きみたいです。へえ。あんじゃ先生の作品が。そうなんですよ。幽々白書とか見てる？わあ、読んでなくて。読んでないんだ。読みたいんですよね。あんじゃあたまにおじちゃん芸人が、とぐろぎ兄弟じゃんみたいなこと言われてもちょっとピンとこないね。ピンとこないです。そうなんです。 100% とかで胸張られても胸張られても分かんないちょっと見てないんでね。そういう時のためにも。そっか、24だもんね。そうなんですよ。ねえ、あれだって最高で何年ぐらい空いた？最高で何年？今んとこほら、あの新しく、あの先生休むじゃんすぐ。はいはい。結構空く。1年2年ぐらい平気で救済するでしょ。あ、空きます空きます。もう2年スパンとかの時もありましたし。すごいよね。それでも新刊を待ってくれてるってすごいよね。大人気ですよね。誰が好き一番？キャラクターですか。まあひそかですかね。ああ、ひそかね。僕ちょっとこうなんて狂ってる人好きなんで。ああ、はい、好きですね。ひそかってそっち。あ、でもまあそうだよね、うん、冷静沈着に見せての最高パス。おしゃれです。3年10ヶ月最長空いた。すげえな。しかもその最近のやつは割と小説くらい分量が多くて、読み応えがすごいです。ああ、なるほど。セリフがね、セリフ量がすごく、はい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 、難しいですね。そう、うん、また、まあ、完結してほしいんだよね、見たいんだよ何十年か後にじゃあ続いて池ちゃん、はい、最近一番テンション上がったこと、はい、ようやく、そう、ジジイじゃん。いやいやいや、何これ。いやいやいや、何歳よ、だって21のアンケートじゃん。最近一番テンション上がったことは、ようやく涼しい時期がやってくるというニュースを見たこと。確かにこれ、いや、まだまだ言ってもまだ暑いけどね。そうなんですよね。記録的なね、残暑というか。でも極度の汗っかきでして、野外とかでライブしたりするんですよ。それもちょっとやっぱ体力的にもちょっときついので、なかなか涼しい時期来てほしいんですよね。人よりね、俺も暑がりだし、髪にさ、ワックスとか塗ったりするじゃん。あれさ、垂れてく、白い汗になってくんだよね。そうなんですよね。そうなんだ。あれすげえやなの、俺もベタベタになっちゃうんで。ね、でもこちら側からしたらめちゃくちゃ嬉しいですよ。え、白い汗？うん、違う、なんか汗いっぱいかく人って自分よりも汗かいてくれるから自分が恥ずかしくなくなるんですよ。それはだから、だから犠牲にできるってことでしょ。じゃあ、そっかそっか。でも視線の犠牲で、まあ言い方ですよね。今のは言い方じゃないよ。なんて言うんだ、だから誇り持ってほしいっていうか、あの人を安らげることができるっていうか。だから俺がいっぱい書いてる、私汗いっぱい書いてるけど、こいつの方が汗いっぱい書いてるから私の方は見られないぞってことを、あの人に与えることができる。ああ、いや、でもいい意味でその存在がすごい素敵だなって理解できるんだよ。そういうことか。本当そうなんです。ミキさん、初めましての人にはちょっとゆっくりのペースで。俺らはもう、そうそうね、びっくりしちゃった。俺らはもうね、いつものことなんですけど、みんなちょっとびっくりしちゃうんで。でも優しい人だと思います。優しい、優しい、汗っかきやね。他の汗っかきのを目線を散らすことができる、あなたはできるんですよっていう。まあすごい。なるほど。なるほどじゃないよ。いいよ、わけわかんねえって言って。おめえ何言ってんのって言っていい。ポジティブ。いい言葉。いや、わかるな。そうなんだよ。だから俺も嫌なんだよね、この T シャツのさ、シミとかがさ、気になるってさ、しゃあないよね。肌めっちゃ綺麗だね。いや、めっちゃ綺麗。代謝がいいんだよね。すごいわ。どうして？わかる。いや、マジで。いや、とんでもないです。ツヤツヤじゃん。なんで？でもそれもあるよね、多分ね。あ、あるかもしれない。確かに関係ない。サウナとか行ってもすぐ汗出る。飲んでも飲んでもしゃあねえ。いや、もうしゃあないです。出ちまってしゃあない。とんでもない、止めどないですね。面白い。じゃあね、続いて、じゃあ、恥ずかしかったこと何かございますか？はい。じゃん。これ、ジジイのアンケートなの？これ。なんでですか？一生、
上野と中野が混ざって覚えられないこと。はい、これどういう意味？いやもうすごいシンプルなんですけど、やっぱこう友達とかとこの上野のここ集合ねとか、うん、中野のあの飯はうまいよねみたいな話になった時に、その上野と中野がどっちがどっちかこう頭の中でうわーっと。あったら中央線沿いの人間でしょ？はい。中野はわかるじゃんだって。確かに。いやわかんないですよ。もうなんかどっちが何かも本当にわかんない。嘘でしょ？なんだ、なに、野だから。ちょっと野からです。じゃあこれ、ね、野方って言われたらわかんの？わかんないです。え、野が入っちゃうから。そうです。だってそんなのいっぱいあるじゃん。なんか上と中っていうのもなんかその似てるじゃないですか。上か真ん中かみたいな。で、まあ、野と野でくるくるから、どっちがどっちだってわかんなかった。じゃあこれで小野さんが入ってきちゃったらもっとわかんない。もうわかんないです。小さい野も入ってきちゃう。小さいの入ってきたらもうわかんない。そうだ、人の名前だってそうじゃん。まあまあ確かに。別にいろんな似たような名前いっぱいいるわけじゃん、名前だって。それも混乱すんの？混乱しました、しますね。混乱し始めてます。無理してアンケート書くの？ちょっとね、締め切り前かと思って。すみません。締め切り正直な、うん。覚えられないことはないですよね。うん、ないです。頑張ります。そうですね。ね、無理してました。上野と中野の待ち合わせは混乱しないですよね。はい、正直に言ってますよね。うん、もうちょい、そうですね。いい加減にしてください、じゃあ。そうそう、すいません。いやよくないわ。悔しいわ。どんだけ切羽詰まってた。よくないよ。切羽詰まってて。じゃあね、ほらもう池ちゃん、ちゃんと恥ずかしいこと書いて、これも恥ずかしい。美容院に行ったら、うん、あまりにも汗だくだくで入店してしまい担当の方に「え、外雨降ってた？」と本気で質問されて恥ずかしい、これはこれはわかるわ、これは結構悲しかったですね。いやだからどっかコンビニとかさ、はい、どっか入ってちょっと冷やすもんね。そうなんです、本来ね。いや僕あのめっちゃ走ってもないんですよ、歩いてるのに、うん、止まったら急にドバって出るタイプ。わかるわかるわかる。美容院に入った時も歩いて向かってたんですけど、うん、店内入った瞬間にブワッと分かるわ。だから電車なんかもね、ちょっと満員だから汗かかずにゆっくり行こうっつって、はい、で中入って止まるからダラダラってくんだよね、はい、止まるとね、あれやだわ。あの冷感シートみたいの拭いても関係ないもんね。いや関係ないですね。一瞬ヒヤッとするけど、はい、汗はね。そうなんですよ。あとこの前髪とかからポタッて垂れるっていう時のあの感じとかね、はい、もう本当に悲しい。もうしゃあない。悲しいですね。でも書かないより多分いいからね。まあそうですね、うん、本当いかにポジティブになれるかっていう、まあね、そうですよ、そこにかかるよね、うん、かっこいいからな。でもな、やっぱりな、だからそうだから、うん、汗っつってもなんか見た目の印象がベタついたし、うん、爽やかな汗なんだろう。確かに、ね、本人的には気になるだろうけど、そう外からはね。もっとだから T シャツのシミとかももっと見せちゃっていいのかな。確かに。でも髪の毛とは違う。髪の毛もバフーってやって汗キラキラ。あ、本当ですか。うん、にしても、じゃちょっと今後、うん、やってみます。本当ですか。もうファンから池田しぶきって呼ばせるぐらいの。いやいや確かに。ライブ中も来るぞ池田しぶき。来た来たみたいな。名物。ポイントをね。うちわりも渋いて目の前行ってこい。いやいやもうすごい渋きちょうだいぐらいのね。でいいと思いますよ。楽しい。じゃあね、続いてハマっているもの何かございます。じゃあまたこれ何これ、何すか、読みたくないんだけど。何ですか意味を。ああ、まあまあ人間観察みたいなこと。まあそういうことですね。ハマってるもの、はい、待ち合わせしている人を見て何の待ち合わせなのか頭の中で考えること。うん、じゃあこれはこれでいいんだけど、はいはい、本当にハマってるもの教えて。確かにファッションとか。そうですね、まあ、でも何でもいいんだ、何でもいいんだけど。そうですよね。一番だよ、一番ハマってる、これ一番、一番ね。まあやっぱファッションですかね。ファッションって書いてよ。なんでジャン要素を入れてくんのよ。わかるけど、ちょっとわかるけどね、本当にやってはいるんだよこれも。わかるわかる、わかるよ、はい、どういう関係性なのかなとか。そうそう、とか、うん、どういう、なんでなんだろうとか、うん、この組み合わせはみたいな、うん、考えちゃいますけど、うん、いいすね、はい、面白い。ただファッションですかね、本当に。確かにおしゃれ、スポーティーだね。これ着ねえもんな、すげえおしゃれ。いやいやいや、古着ですか。これは古着です、どっちも古着です。すごい、はい、東工学園みたいな、うん、ファッション。なんかラップ極めすぎて7周回った人みたいな感じ。めっちゃ回ってる。ちょっとおとなしくなって。本当のだからさ、意外ともう昔からやってるラッパーさんと会うとこういう雰囲気だったりするじゃん。確かに。そんなダブついてないとか。
確かになんかラップラップしてないっていうかね、うん、確かに。あ、その帽子も古着、それこれ古着で、これ親友からいただいたやつなんですけど、からか。秋、秋どうなん？秋のファッション。うん、秋のファッションですか、うん。僕でも割とその A 型ファッションっていう、上がタイトで下が太いっていう。あ、A ラインね。A ラインのファッションにすることが多いので、うんうん、まあ、秋は割とその上はタイトめなニットとかに、うん、こう下はダボダボしたこう、僕群物とか、その本来ファッションの用途じゃないものをファッションに落とし込むのが好きなので、下はなんか家にあればスウェーデン軍の、その軍がパレードするときに着る服とかあるんですけど、その服お気に入りのが3着ありまして。色違いでそれをちょっと合わせたいなと思って、ファッションってかけるね。めちゃめちゃ滑らかちょっとね、これ待ち合わせよりも滑らかに全然じゃん、こんな全然話してない待ち合わせを俺がちょっとフォローしただけで。そうですよね。そう、まあ、そういう、ヨーロピアン系の軍物だったり、はい、下北にあるよね、ずっと昔からある店あるかもしれない、ヨーロッパ系の軍物、はい、あるかもしれない適当すぎないあるかもしれないです、ね、あるよ、なんか外の壁にもなんかかかってる、ね、俺が学生の時からあった。下北は結構そのヴィンテージは多いので、うんうんうん、あると思います、多分。ちゃんと書いてくださいね、はい、じゃあちょっと池ちゃんね、続きは一回曲聴いた、はい、後ほどまた伺います。はい、じゃあ曲紹介お願いします。はい、ということでスーパードラゴンですね、セカンドメジャーデビューシングルリリースいたしました。こちらですね、ダウンフォースっていうタイトルを僕が考えさせていただいたんですけども、うん、もうスーパードラゴンがセカンドメジャーシングルということで、僕たちの止まらない勢いを体現している楽曲になるとなっております。聴いてください、スーパードラゴンでダウンフォース。びっくり。引き続きアンケート、続いて池ちゃんのハマっているもの、はい、こちらが、うん、食べログで美味しいご飯屋さんを探すこと。おあ、もうジャンルを決めて今日なんか食いてえなって思って。そうなんですよ、まあ、あの有料会員というものがありまして、ね、おお、俺入ってんの？入ってます。あ、じゃあ俺有料入ってないから、あのさ、はい、1位に3位が出てくるじゃん。いやいやいや、あれ出てくると、はい、俺有料じゃねえから、はい、あれ見ようとすると、はい、いや有料じゃねえと見れないよって出てくるのよ。あれは有料範囲行った方が人生の幸福度上がった感じするし、ね、うわ、ほんと、うん、あ、そう、なんかうまいもん食った最近、うん、最近はでもさっき家でステーキ丼食べてきました。家やん、家か、家だよ、家やん、食べログだよ。何でジャンル検索することが多いの？なんかカツ丼とかさ、とんかつとか、どっちもカツ、ラーメンですね。あ、ラーメン、はい、ステーキじゃないんかラーメン、まあね、今ラーメンだって新しいね、はい、店もガンガンできてるから。そうなんですよね、ラーメン並ぶの？並びます。2時間は、結構持ったんですけど、持ったね、持った。1時間ぐらいなので。あ、でもすごい、はい、それは醤油のなんか結構あっさりしたやつ、銀座で、見つけていきましたね。食べログの難しさ、もうさ、もう3点いくつ超えるともう当たり前にうまいじゃん、はい、うまいしどこ行ってもうまいんだけど、たまにさ食って、はい、うまかったなと思って後で調べると、うん、なんか 2.8 とかで嘘だってなるとこある？ない？確かに、いや、あります、あります、あるよね。なんか難しいんだよ、新しく出てきたところだと、うんうん、なかなか評価がそう、ああ、そっか、まだ追いついてない、なるほどなるほど、あったりするみたいですね。映画のレビューなんかもそうなんだけどさ、面白かったと思ってみると低いみたいな、ね、違うんだ、人によって。そう、でまあうまい、面白いっていっぱい思えた方が幸せだもんね。いや、そうですね、したバカの方が幸せだもんね。いや、本当です、うまって思った方が。最近さ、なんだっけ、昆布水、あ、昆布つけ麺、つけ麺、なんだっけ、昆布水にね、昆布水の、知らない？知らないです。あれすっげー麺だよ。麺ですか？ラーメン、ラーメン、つけ麺、つけ麺、つけ麺で、麺のとこ、麺の方に昆布水がで使ってて、つけ汁はまた別で、そう、もうだから味がもう昆布水でちょっとついてる状態で、めっちゃ美味しそう。すげえ、画像見てみ、すげえうまそうだから。昆布水、宝石みたいな。ゆうきさん知ってるの？食った？食ってない？食ってないけど、うん、つって。長細 NG だから。長細 NG。え？知らない情報が。長細 NG なんですよ。あ、長細 NG。長細いのが。絶対ダマ。うん。じゃあテトリスとか絶対できない。できない。できないですよ。ワンちゃんジャンさんも NG です。まあ、僕そうですよ。長細。長細 NG。僕存在自体が。ちょっとワンちゃん。共演 NG の共演なんだよ。だからジャンのファン。長細いから。そういうこと。長細い。嘘です。冗談です。冗談。ニムキジョークです。ゲリラ長いの分かったかな。ちょっとね、じゃあ。
あのおすすめしたいものベスト3いっぱいちょっと聞いちゃう時間なくなっちゃうから、はい、まあまあでもリリースいいよね、もうファンは買うもんね、うん、まあまあじゃあね、なんかちょっと絞って聞いていきますか、はい、じゃんちゃんおすすめしたいもの何かございますか、うん、ゲームで非人類学園、はい、非人類学園、はい、怖いやつ、いや優しいやつです、優しい非人類学園のタイトルで怖、はい、スマホのゲームなんですけど、あスマホね、モバって言われるジャンルでございまして、ファイブ vs 5でこう戦う感じ、さっきのさ曲紹介も気になったんだけどさ、さっきなんつった曲紹介、ダウンフォースめちゃくちゃ熱い、うん、まあ、5対5で戦うんですけど、うん、まあ、何でおすすめかっていうのが、うん、その僕大体そのハマってるゲーム何で非人類学園って言うんですけど、うん、もう多分、まあ、50人ぐらいで言ってきてるんですよ、この話を友達含めて、スタッフさんとか、うん、1回もあーってなったことがないんですよ、面白いなこれ、だからまだその日本国内で広がってない、うん、僕このゲームで世界一取ってまして、キャラクターごとにランキングがあるんですよ、でそのキュービっていうキャラクターで一度世界一、うん、第1位を、すげえ、これ日本のゲームではないんだ、じゃあ多分韓国か中国、あーなるほど、はい、どっちかだったんですけど、そっちの方で流行ってるのめっちゃ、はや、まあ、めっちゃではないと思います、よく見つけてきたな、そんなゲームマイナーゲームではあるんで、ああ、何十万かは絶対いるんで、プレイヤーは、あー、最初5人ぐらいしかやってない段階で1位になったとかじゃなくて、さすがに結構なところで、はい、だとしたら急な人気すごいですけど、それ、じゃあそのジャンのアカウント名見たら、わあこいつだって分かる人は分かるんだ、いやもう名前は僕はあの特殊な名前でやってるんで探すのは不可能なんですけども、へえ、すごい、人類学園ぜひね聞いてる皆さん、ああ。うん、やってるやついんのかなリアルといいですね、このまま、そしていけちゃん、はい、おすすめしたい、そうあの格闘技って書いてくれてんだけど、うん、競馬の会場だったんだよね、うん、この間、はい、決まりさせていただきました、お好きだね、そうなんですよ、友人が K1 のアマチュア選手、うんうんうん、それでたまたまあの試合には出てなかったんですけど、うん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 、見させてもらってて、そうなんですよ、で今さ新生 K1 になってさ、はい、すごいだからあの今の選手って誰を見てきたかというとやっぱマサトさんとか山本キッドさんを見てきてるから、うんうんうん、ぶっ倒す試合が多いんだよね、そうなんですよね、好戦的で、あの時の試合も KO めっちゃ連発して、ね、すごいいい大会だったもんね、うん、いやすごいんだよ、うん、今何でもそうだけど、そうなんだ、うん、そうだ K1 もさ、うん、なんだろうな、今だから階級がまたマックスが、うん、マサトさんやってたマックスが復活して、はい、あんぐらいの体重って全人類に一番多い体重なのよ、うん、だから世界で選ばれて日本でトップになっての人たちってすげえのよ、はい、もうめちゃくちゃ厳選されて、厳選されて、うん、もうあの単純に人数が多いから、うん、ヘビーとかもっと軽量級よりもライバルめっちゃ多いですね、うん、そうそう、だから中で見ると違うんだよね、いや違いますね、それこそ汗しぶきすごい、そうしぶき、しぶきまくりの、はい、ローが骨まできしむんだんだろうなっていうのをパチンっていうとこが、すごいですね、音が、すごいもん、どれが好きな選手いらっしゃるんですか、僕その最近見させていただいた試合の中で応援させてもらってるのは久村選手、うわ、久村、はい、ね、兄弟でやってね、やってらっしゃるけど、はい、強い、めちゃめちゃ強いです、はい、だからだるい試合がもうないよね、ほとんどないですね、なんかこういう判定狙いなのかなとか、うん、それも技術的にはすごいんだろうけど、はい、みんなぶっ倒しに行くから面白いよね、シュパシュパとね、巻く時すげえ巻くもんな、巻きすぎてちょっと休憩投げる時あるあやべやべじゃない、ね、またお会いすると思うんですけど、はい、うん、お願いします、はい、じゃあリリースも聞いときますか、いきましょう、ね、ジャンの最近買ってよかったものヘインズのパックティーの話はいいですねいいですよ、結局ヘインズってとこあるけどね、行き着くけどね、うん、ヘインズパックティー最強説はあるけど、面白かった、じゃあリリースも伺いましょう、ダウンフォースについてお話を伺っていきます、はい、どんな作品になりましたか、こちらは、そうですね、まあ、
さっきも言いましたけども、うん、セカンドメジャーシングルということで、うん、まあ、僕たち今年の3月ですね、うん、メジャーデビューさせていただきまして、うん、まあ、そこからよりスーパードラゴン加速じゃないですけど、うん、もうギアを一つ上げていこうっていう、そういうなんか自分たちの止まらない姿勢、うん、勢いみたいなところをすごくこう表現している楽曲になりましたし、うん、こうラップの作詞自体も僕ともう一人で作詞しまして、うん、タイトルも考えましたし、割とこうメンバーの思いみたいなのもこうこもってたり、思いというかこう制作意欲みたいなのももちろんあるので、うん、このスーパードラゴンの良さみたいなところもなんか分かってくださる楽曲かなと思うので、うん、はい、より多くの人に今からでも届けばいいなと思います。ちょっと説明がよどみなさすぎないやりすぎ、リリースちょっと続いてるからいろんなとこで確かにもう固めまくってますよね。よどみないですよ、よどみなさすぎるよ、つまんない、うん、つまんない、なんかそう、なんか用意する頭の中に定型またこれ喋ってんじゃない、なってるじゃん、いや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 もう、ね、ひねりは芸歴長すぎてもう感情ゼロです、うん、本当にもう淡々と、いや正直曲紹介の時もですよね、曲紹介よな、あれなずっとロボットみたいな、ちょっと楽しいぐらいがさフレッシュで応援したくなるんだ芸能ロボット芸能ロボットじゃん第1話面白い、そうっすね、それは全うさせていただきたい説明は、うん、すごい、ジャケットも3タイプあるんですか、うん、これ、はい、あ、僕いただいたけどね、そうです、これがこれはトレカ入ってまして、誰か1人急に1人が当たるっていうふうになって、ヒョウマくん、うん、お、おめでとうございます、トレカ酒井さんがヒョウマ、ヒョウマくんかっこいいな、志村レオですね、志村レオくんいい、かっこいいよね、レオくん、うん、これだよね、カードって、はい、こっち飯島ハヤテですね、飯島ハヤテですね、入ってなかった、じゃん、池田さんとジャンさんはいない、あ、もう池田は、池田はあれ、あ、見ました、すごい、本人です、あら、結構 い,、はい、いけてる感じで、いやー、そんな指が、はい、ね、指はね、いけてる感じで、指がいけてる、本人もね、いや、そうですね、すごい、ね、これ嬉しいね、で、揃えたくなっちゃうしね、そうね、MV もめっちゃかっこよかったですよ、あ、どうでしょう、あ、ありがとうございます、暗い中に光があって、ほんでダンスもMV は暗かったら光は出しますよ、確かに、顔見えない、はい、ごめんなさい、あって、はい、ダンスもラップも歌も全部、はい、上手で、はい、反応できる、なるほどね、一人一人が、確かに、まあなんか割と僕たちの MV の今までないというか、うん、なんか今から何でも喋るともう芸能のどうしようかしら、そうだね、ちょっと見てみよう、ちょっと見て、あ、いいですか、これね、あ、本当だ、暗い中に光が、音ないか、かっけえな、おお、ほんとだ、うん、暗いわ、あ、ほんと光が入ったそれ入りますよ、ほんとだ、うわ、すごいな、めっちゃかっこいいな、うん、あ、めっ、スーパードラゴン感がすごい、うわ、めっちゃかっこいいんですよ、これモトクロスのユニフォーム、そうだ、ウェアだよね、きっと、はい、あ、うおい、ジャンさんじゃない、ジャンですよ、ジャンですよジャンですよ、ジャンですよジャンですよ、ジャンですよ、ジャンですよ、誰か 目隠ししちゃってサングラス、そういう衣装です、あ、サングラスか、はい、池田さんいるかな、池田さん、はい、あ、いたじゃん、いたじゃん、かっこええな、みんな結構こういうレーシングテイストね、うん、かっこいい感じになってます、へえ、いや、なんかさ、このレーシングテイストな感じってちょっと今きつつあるでしょ、どうなの、この間、うん、一昨日アディダス行ったら、うん、そんな感じの服が売ってた、本当ですか、確かにこういうのなんだと思った、確かに、あの、またファッション話になっちゃうんですけど、うんうん、ナイキが、うん、あのクロックポーサイトっていう新しいシューズ、うん、シュプリームとコラボ出しまして、それも2つのカラーがレーシング系のカラー、多分ファッション界でも割と来てると思います、そうなんだ、はい、俺みたいなやつ着れねえけどな、なんかレーシングコーチみたいになっちゃうから確かにこれ、ああ、これもこんな、はい、うわ、オークリーのインナーかっこいいね、うん、オークリー俺着るとコーチになっちゃうから着れないから残念だ、僕今日オークリー履いてきました、あ、本当。純也渡辺とのコラボありまして、めっちゃファッションにかけてハマってる何が待ち合わせしてる人を見てるのいや、すごいわ、そんな感じですね、ぜひ YouTube でチェックしてみてください、はい、よろしくお願いします、すごいな、すげえ、めっちゃタイトだったね、うん、そうですねあんま言俺も適当だし、俺も適当だしそうです、タイトって何、俺も分かんない、何のタイト、感覚で言ってるわ、感覚でめっちゃ言ってるわMV めっちゃタイトだった、あ、MV だったんですよ、何の話が、ラジオが早く感じたみたいな、ラジオのタイトだった、ラジオのタイトだった、トークもタイトだったね
さあということでいろいろとお話聞いてきましたが、はい、そろそろお別れの時間です、うん、今後の予定などを聞かせてください。そうですね、うん、まあ、今ダウンフォースの話しましたけども、うん、まあ、こちらの、まあ、リリースを引っ提げまして、リリースイベント今行っている最中でございますので、うん、はい、詳しくは会場などは公式ホームページや X の方にね、うん、ございますので、チェック感情で感情で言ってチェックシェーンあ、いいね。であとはですね、ドラフェスというですね、毎年開催してるんですけども、まあ、要は周年記念みたいな、うん、イベントがあるんだけども、うん、そちらもね、ちょっとだけどろもって言ったよね。そういうところはちゃんと喋ってた、ね、逆にね難しい、まあ、なのでそちらがね、結構普段今ね MV 見てくれたと思うんですけども、うん、やっぱかっこいいところを、ね、出してると思うんですけども、うん、ドラフェス割と砕けた、ふざけたりとかもするんで、それちょっとなんかおちゃらけたスーパードラゴン見たいよって人とか、はい、なんかキュートな部分を見たいよって人はぜひね、うん、ちょっとドラフェス来ていただけたらと思いますが、はい、チケットもソールドしておりますので、あら、はい、ありがたいことにね、来てくださる方一緒に楽しみましょう。お願いします。またこちらの番組は遊びに来てください。いや、ぜひお願いします。お願いします。さあそれではお別れにもう一曲聴かせてください。曲紹介お願いします。はい、僕たちのメジャーセカンドシングルのカップリングから、僕池田彪馬がプロデュースさせていただきましたスイーツ聴いてください。どうぞ。ラジオネーム頭の中の野菜畑。明治時代にタイムスリップして明治時代の時の乃木坂46を見たことがあるはどうですか。すいません、なんかもうゲスト挟むと何の話か、コーナーが何の話だったか分かんなくなっちゃってえ、私その私はなんか分かんないもう何だんだんエビダンさんで2人お二人が共演されてる方がいらっしゃると、うん、お二人って、うん、まあ、公式お兄ちゃん側じゃないですか。私は公式お兄ちゃんがいる側じゃないですか、うん、公式お兄ちゃん側って気をつけてることとかあるんですか。なんかどれ、みんな大所帯じゃないですか。大所帯の MC で、うん、いっぱいいる、うん、そういう時になんかこれ助かるなみたいなんてないですか。私工事中とかで、あ、いや別に特にない、うん、いやほらあまりにも喋らなさすぎたらとか困るけど、なんか聞いても答えてくんないは困るけど、じゃあそんな人はいないじゃん、そもそも、うん、そもそもが公式お兄ちゃんかどうか関係なくタレント連れてしそうじゃんか。喋、うん、った方が嬉しいのかな。で、だって喋ってきてさ、うん、なんだてめえってなるわけないじゃん。確かに、もうえってってなるときはもうえってってなりますもんね。だって、うん、うんうん、そういうのもうえってって言える助かる方ってあるじゃん。確かに、そこまでアクションしてくれるっていう。お、そうなんだ。なんかあんまりまじまじと公式お兄ちゃん側の人に話聞くことないじゃないですか。公式お兄ちゃんとはっていや俺も別に公式お兄ちゃんではないからね、うん、俺らが言ってるだけで MC まだあれだってさ、うん、持ち回りの MC かもしれないし、あーシーズン2でやらせてもらってるっていうだけだから。あ、そうですね。ズリになったら分かんないしね。そっかそっか、うん、本当だな。ラジオネームタイマイ、うん、FM 平安ではFM 平安では、うん、カフを下げるを、うん、トバリを下ろすと言いますか。分かんないよ。もう分かんない。トバリって何ですか。トバリ、トバリって何。夜のトバリとか言うのね。全然知らないよ。トバリ、これトバリがこのなんかあれなんですか。トバリを下ろす、トバリを上げる、うん、上げるになるのかな、うん、上げる、もうだって言わないで、そういうのにも対応しなきゃいけないんだよ、その設定使うんだったら、うん、え、ラジオ用語って何かありますか。ラジオ用語、例えばパーソナリティは、あー、どうなんだろう。 FM 平安時代はなんて言ってたか、なんて言うんだよ。パーソナリティってどういう意味でしたっけ。我々今喋ってるこちら側、演者、演者、喋り手、喋り手、話して、話してじゃないのかな。話し家、話し家は話し家でまた別でいるから、か、言葉紡ぎ、言葉紡ぎ平安っぽいね、いいね、うん、ラジオネームミートカーサルが広め、過去から来た弓木さん、東京の印象って変わりましたか。あー、今やっぱ何年か住んでみてっていうことですか。
平安はどちらにお住まいになってた？平安。平安時代はどちらにお住まいになってた？中心部ですね。中心部、はい、平安京徒歩5分近い、ね、駅近みたいなもんだ住んでました。うーん、うん、全然違うでしょ。じゃあそうですね、やっぱまずその道が平安京って広いので、平安って、だけど東京ってやっぱもう人も多いですし、このみんながよっ今日魚いい魚入ってるとか言ってくれる人もいないので、うん、みんなやっぱ無視じゃないですか基本。あ、平安は会話がもっと、うん、結構生まれるんですよ。うん、だけどね、ちょっと東京はちょっとなんか、うん、もうちょっと言葉交わしてもいいんじゃないかなって思ったりもしますね。なんか食べ物とかで驚かれたことはありますか？ああ、うなぎ。あ、うなぎ、はい。うなぎなんて食べれたもんじゃないって買ったから、部屋の時まだ食べれるもんって知らなかった。ああ、もう生き物としてのうなぎは見たことあるけど、うん、あれ焼くんかいっていう、はい、うまいんかいってことですか。はい、あんなふっくらして、うん、甘辛いタレで、うん、醤油ありました。俺らが平安から来てる人になってんじゃん、うん、醤油もあったか。どうなんすか、どうなんすかね。うん、塩味噌とかあったのかもしれないですけど、でも醤油って名前じゃなかったですもんね、もうって。だからちょうね、醤油はいつからあったのかな、うん、醤油ってなんで醤油って言うんですかね。醤、うん、醤は難しい感じですもんね、うん、いや、そう、醤油雑学とかじゃなくて、ラジオネームミートカーソルを広め、うん、過去から来たユミキさん、現代人の問題点指摘してください。現代人の問題点、やっぱりその言いたいことだったり伝えたいことをなんか言いにくくなっちゃうこと、なんかほんで、あの、ほんであのネットが発達してる現代なので、やっぱネットには書きやすいけど実際に伝えにくいとか、そういう問題があったりするんですね。目の当たりにすると言えない、うん、もう無記名のネット上でしか物が言えない、はい、でもそれって結局その相手に伝わらなかったら何も改善しないから、うんうんうん、何も改善の余地がない、それがあんまり良くないことだなと、うん、相手の目を見て物を言えることでもなく、うん、そうですね、ネット上だけの、うん、ネット弁慶になってしまってるじゃないかと。それがちょっと過去から来た身としては、うん、あ、現代こんなネットあっていい点もありますよ、もちろん。やっぱ平安の時は、うん、まだ Wi-Fi なんかも弱く、そんなに今ほど発達してなかったんですかね。そうです、 Wi-Fi がまだなくて、ああ、ほぼまだ携帯もなかったんですよ。今まあ Wi-Fi つながってるのは今 5G じゃないですか、はい、平安時代はどれぐらいの強さだったんですか。なんだなんだなんだ 5G4G 3G ありましたもんね。うん、 2G 1G、1G 1G、だいぶ遅かったでしょ。じゃあ、うん、だってもう、喋った方が絶対早いやんっていう感じでしたもんね。画像の読み込みとかもね、遅かった、遅かったですよね。もう、ね、学校のね授業で取り入れようとしたんですよ、ね、あの今でいう iPad っていうやつをね、うんうん、試しに取り入れようとしたんですけど、やっぱね 1G はねなかなかその教科書が取り込めない。遅い、うん、遅い、だから紙の方がいいねってなって紙にしましたね。一回紙に戻したんだ。なんで？レジェンド群馬のダムをFM 平安の人気番組空海のオールナイト平安ですが、うん、人気コーナーの空海と雲海どっちが十二人へ似合うが今年いっぱいで終わるそうです。ゆみきさん、次のコーナーどんなのが来ると思いますか？難しい、難しい、ちょっと難しいよね、ま、企画が終わるんでしょ。企画が終わるって何だろうな。空海と雲海の何でしたっけ。どっちが十二人へ似合う、むず、うん、それもまた癖がある。あ、じゃああれですかね、うん、紫式部のこれって敷居高いとかすげえとか空海関係ないけどね、はい、空海分かんなくて式のこれって敷居高いのコーナー、うん、
面白そうだな。雲海って本当にいるんでしたっけ。雲海っているの、わかんない。雲海空海はね、雲海ってだって、雲海ってあれのことなんじゃないの、私の犬の名前、まあ現象もともと人いた、雲海っていう人、まあ いそうだけどね、いたのはいたけど、うん、まあ有名ではなかった、わかんないわかんない、空海か、最上か、紫しか、ね、ラジオネーム、小寺にこうだ。FM 平安の一番組は基本3時間ぐらいで、そのうち2時間は音楽って感じですか、ですか、聞くなよ、聞く、絞って、めっちゃ委ねてくる、絞って聞くなよ、めっちゃ委ねてくる、だえ、はい、家で行っちゃうぞ、うん、何がその曲をね、どんな曲がなんか推しでかかってるのか、何なんですかね、平安って、だって平安連想するなら、あのタンタカタンタンタンみたいなやつ、タンタカタンタン、何それ、ミッキーのパレード、え、すいません、タンタカタンタンタン、タンタカタンタンタンみたいな、ちょっと待って、俺ちょっと一回聞きますか、その平安のヒットソング、うん、聞きたい、ちょっとじゃあ聞きますよ、今のだって平安から来たんだよ、今の前奏でしょ、違う違う、マジで違います、歌詞ないんですって、おことおこと、いやいや歌詞はあるでしょ、だってラジオで流れるんだから、平安マジで、じゃあ一回さっきの、じゃあ前奏として、タンタカタンタンタン、タンタカタンタンタン、おいら一等賞を取ったぞ、いつも笑顔で、はい、こんにちは、ありがとうって言葉を忘れないで、お兄ちゃん。その、裸の大将みたいな。平安なのそれ。平安の何？平安の誰が歌った、なんて曲なの？平安の。絶対2番でおにぎり出てくるんだよ。この感じ。平安のソングわかんないですよ、さすがに、でも今流行ってんの、イムちゃんがいた平安の時は、うん、これでした、ね、1位、うん、1位、イットチャート1位、オリコン、まだ漢字の時代ね、オリコンが、オリコン1位、はい、2位はイエーイイエーイ言わないんですよ、さすがに、さすがにいないよね、さすがに、ほんにラジオネーム大勢、ラジオネームはなんて呼ぶんですか、だって、あ、何なんだろう、ラジオってまずなんて言うんですかね、ラジオってだってもう海外の派生ですよ ね、 そうだよね、言葉的にはね、レディオが、ね、なんだろう、放送、な、放送ってもいろんな放送あるから、ま、声だけお届けしてる放送っていうのに特化した呼び方、声色放送、声色放送、うん、こ、声、声だけか、館内放送、館内放送、うん、何なんだろう、ラジオって本当なんて言うんだろう、教えてほしいですよね、そこら辺の人いたら、うん、古いよねでも本当メールとかで調べてもいいんで、うん、結構なんかそこら辺さすがに7分じゃ無理じゃねえ、7分あとあ、そんな時間経ってました、はあ、ラジオネーム牛乳ボーイ、球、うん、を振るは印を射出すと言いますかって、これね聞かないでそこまで決まってんならいいじゃん、もうそれで言いそうですね、もう言いますよでいいじゃん、うん、すごい、でもよく考えますね、印を言い出す、本当だよね、ラジオネーム、うん、モラポリー、ゆみきさんは最近写真集を出しましたが、うん、平安時代の写真集はやっぱり巻物タイプだったんですか、あー、そうですね、まず写真っていう文化なかった気がするんですよ、どういうものになるんですか、写し絵、写し、あ、絵で、はい、だったので、私あのカンフーパンダ見たんですよ、ね、うん、
平安時代の。あ、いや、カンフーパンダ見たんですね、最近。その時に写し絵でカンフーパンダの絵描いて、でそれをなんかみんなになんかポラロイドみたいな感じで配ってたので、でも平安時代もそうだったんじゃないかな。てっか先生わかんないや。本当にカンフーパンダ普通に見た、現代の話、現代の話です。現代のカンフーパンダ見て、寝込んでる時にカンフーパンダ見たんです。で、ね、寝ろよ寝込むぐらいの時。そうで、その時にでもね、そういう時にカンフーパンダ見たってちょっとマイナスな気持ちになっちゃうんですよ。なんかそういう映画じゃねえだろ。なんかカンフーパンダこんなに頑張ってて、うん、一つの目標を持って成し遂げて頑張ってるのに、私ってなんかそんなに目標持って頑張れてるかなってマイナスになっちゃうんです。でもカンフーパンダ目指して頑張ってんだ、うん、そうです。でも言われたんです、うん、事務所の人に、うん、体調悪い時カンフーパンダ見ちゃいけないってまあまあそう、あんまりそうだね、影響受けちゃう人は。なるほどね、うん、って言われたんで事務所の人に言ったんだ、私カンフーパンダになりますって。いや、そうね、私思ったんですねって言って言わないとその注意出てこないじゃんって言われました。ラジオネーム3度の飯よりフライドチキン。ゆみきさん、FM 平安の人気ラジオ清少納言のあなたの夢枕草子での人気コーナーでっち上げ百人一首の札を考えようで、うん、ネタやぶみが採用されたって本当ですか。ねえ、なんで聞くのいいよこれ。もうそこまで厳密にやってんだからもういいじゃないですか。松村さんのやつラジオやん、もうお侍ちゃんみたいな、うん、そんな枕草子ってあの清少納言さんでしたっけ。枕草子、うん、わかんない。百人一首、うん、百人一首もあんまりわかんないんですよね、うん、架空でもいいんだよね。でも作っちゃってもいいんだよね。いや、ダメですよさすがに。なんで。だってもうほんと代々大切にしていらっしゃる。いや、でも架空百人一首とかでいいじゃん。いや、無理ですって。ある百人一首をね、なんかコケにするとかじゃないよ、新しい。だって私原本知らないですよ俺も知らねえよ原本は。いや、雰囲気で作っちゃえばいいね。いや、じゃあ一節一節でいきましょう、マジで。ここ3人でタコ組みましょうよ。いや、いけるよ、いいよ、いいよ。じゃあ一回天気予報いきましょう。え、関東甲信地方の明日のお天気です。明日の関東甲信地方は高気圧に覆われて晴れるところが多いでしょう。ただ湿った空気の影響で時折雲が広がるところがあり場所によってはにわか雨や雷雨がありそうです。明日の午前の降水確率は東京 0%、 山梨 10%、 明日午後の降水確率は東京 10%、 山梨 10%。 明日朝の予想最低気温は東京26度、甲府25度、川口湖20度となっています。明日の予想最高気温は東京34度、甲府35度、川口湖30度となっています。はい、暑い暑いね、うん、明日も。じゃあ俺からいくよ。俺、酒井由美紀さんね。はい、カエル鳴く、うん、霧立ち昇る、冷え込んで、もう終われってそこでなんで俺に回してくんねん。なんで回してくんねん。いつまでタランタランタンタラタンタン。そこまで行ってよ。そこまで行っちゃえば全部。私でも比率多くないですか。何週やんだよ。だってだから坂田さん一週やってみてよ、うん、マジで、うん、無理です。一回じゃあ何これカルタみたいなもん、うん、リズムがやっぱ自分じゃないと無理だもんね、うん、そういう人。いやマジでこれ一回やってみて。マジでもうやけど、マジ で, マジ で, マジで分かってきた。いやいいよ、マジで分かってきた。マジで一回私ってリアル。いやいいよ、全然できた。俺らもやる、俺らもやる。今やってくれる。やるよやるよやるよ。やったらやるよ。よし、あれどこだ、ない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 、探してみよう。あれ頭の上にあった。これ百人一首じゃないな。ちょっと待ってください。ああ、ちょっと待って。ああ、一回待って。一回ちょっと待って。一回積み上げてきたものが、一回農館、私が積み上げてきたもの、一回農館、一回農家でできるかな。神宮の頑張り、これ無理かな。さまざまな収録、はい、芸歴、ドラマ、ドラマ、積み上げてきたもの、すべて積み上げてきたもの、一
回は一回農家にしよう、はい、じゃあ本番行こう。待って、もう無理して、もうさっき見たでしょうよ。ありさまを120か何か分かるじゃないですか。ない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 無理。じゃあ陰りゆくから行こうか。陰りゆく陰りゆく光も闇も意のままに、いい感じ、操れまいと思うがよしこ。何が言ってんのそれ。もう農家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 よしこちゃん農家無双すげえ能力者出てきたじゃん。マジで農家もう最悪最悪。私120残り10秒だよ。向いてない。ちょっとささくれないに。マジかよ、お前すげえ。もう無理。もうなかったかな。